先行よ、ほとばし。大地の牙に食らい尽くせ。これ以上我が必殺剣受けてみるがいい。先行よ、おとばし。傷を癒したまえ。灼熱の炎で全てを飲み込め。また強くける炎の力よ。力ああ、私にも面白かった。はっしゃーな。
だよ。乱世を滑る覇者の剣、受けてみよう。超しなり来光の刃、突きうなず。我らを敵にしたのが運のあんたの血で決勝しようじゃないか。ダメ。敵にしたのが運のあんたの血で消すしようじゃないか。あっ
誰か早く。陛下。癒しの力よ。俺の一撃破けきれるか。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となる。内向の刃スキンガテ。我らを敵にしたのが私の手にかかる幸運に思うんだね。やってくれたね。逃げられたか。誰が